久しぶりだね。久しぶり。おいでおいで。はい。ただもじゃお友達だよ。ちっ。もじゃお友達だよ。ちっ。ほら仲良くしたいだって。お前の友達じゃねえよ。泥棒。パンチ。パンチパンチ。犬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 パンチ。よしやりますか。久しぶり。もぐもぐ、かわいいプードル。わお、わお、わおだよ。今日はですね、私がこの前オーストラリアに行ってきたので、はい、その時に買ってきたお土産お菓子を食べたいと思います。カンガルー入ってますか？え、カンガルー肉。あ、カンガルー肉は買ってこなかった。でもあったよ。え、マジ？カンガルーのビーフジャーキーがあったけど、うん、買うの忘れちゃった。あ、全然食べてないの？うん。え、そう、ごめんね。まあいいや。まあいいや。言ってよ。ご飯だよ。ご飯でねえよ。言ったよ。ちょっと。本当に噛んでる。そうだよ。の、はい、じゃあ早速行きますか。行きましょう。まずは。まずは。じゃん、ティムタム。おお、久しぶり。食べたい、食べたい。といえばティムタムということで、日本で一応見たことない味を買ってきました。ちゃんとやってください。ちゃんとやってください。ちゃんとやってください。チッチッ。これは何味だ？あ、サルトカラメルヴァニラ。おお。開けて開けて。ちょっと一回溶けた感じがする。あ、いいや。はい、はい、おいしい。うん、うん、おいしい。おいしい。間違いないよね、ティムタムは。ね、日本ないの？あげません、あげませんよ。いや、残念。でもそんなにソルティじゃないよね。そんなに。うん。もっとソルティと思った。ね。気持ちが。ちょうどいい。うん、好き、うん。たまにソルティ苦手って人もいるけど、そういう人も大丈夫そう。あ、そうなの？うん。うん。絶対おいしい。好き。好き。うん。もうじゃ大変。よいしょ。できる？できるかな。ブラウンがもじゃだっこする。マジ重い。これ重い。重い。次はダーン。ずっとできない。Black Forest、なんとか、うん、食べよう。ちゃんとブラウンもじゃ見といて。はい。熱い。熱いね。熱い。もじゃいると熱い。熱いよ。おお。おい。うん、うん、何これ。なんかチェリー。へえ、うん、美味しそう。うん、うん、食べたい。うん、はい。うん、美味しい。うん、ちょっと大人の味ね。うん、でもさっきの方が好き。うん、私もさっきの方が好き。うん、で、次。次はね、私楽しみにしてるやつなんだ。はい。ブラウンとモジャが休憩中です。うわ、いいよ、いいよ。おい、ごめん、重いよ。もう見えない、色が一緒で見えないよ。そうね。次これ、チョコミント。チョコミント好きだよ。うわー、いいね、いいね。ちょっとこれは楽しみなんじゃないですか、ね、あの、モジャの味美味しいよ。臭い。あ、モジャの味美味しいの？味、味、犬の味です。犬の味はどうですか？うん、しょっぱい。じゃあ私もクマの味試してみようかな。チョコミントトトー。お、はい、やっ、うん、おいしい。すごい、おいしい。うん、おいしい。うん、もう食べる前からミントの香りが、うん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 、おいしいわ。あの、おお、急にミントが、うん、グロスカウクッキー、アイスと一緒。何？グロスカウクッキー。知らない。うん。アメリカで、うん、グロスカウトのミンツクッキーと一緒。うん。美味しい。すごい。これすんごい。美味しい。強め強め。次は。次は。これアンザック。アンザック。初めて見た。なんか美味しそう。美味しそうだよね。何の味？わからん。普通のビスケット？割とオーストラリアではメジャーなものらしいよ。オーストラリアの味？オーストラリアの味。これがオーストラリア伝統の。ああ、カンガルー入ってますか？カンガルー、カンガルー食べたがるね、君は。ああ、食べたい。うわお。お
美味しそう。これと牛乳すごい似合うかも。おせんべい、和食のせんべい。せんべい。はい。はいはい。おいしい。うん。うん。かっこいい。うん。かっこいい。せんべいだ。うん、おいよ、楽しい。うん。オートミールの味。オートミールの味だ。はい。あ、おいしい。おいしい。次はこちら、はい、あの通社のテディベア、うん、多分クマの形してんじゃないと思って。そう、食べたことある？ない知ってそうな言い方だった、ね、いや知れない知れない。あ、チョコだわ。ビスケットをチョコでコーティングした感じかな。え、全然、え、全然、お、え、全然わからん、見て。え、チョコだけ。本来顔があったのだろうか。あれあれあれれれれ、全然クマの形っぽくもないし。食べる？食べます。はい、はい、ビスケット入ってるね。うん、美味しい。うん、うん、美味しい。うん、うん、うん、うん。あー、これもミルクと合いますね。ねえ、うん、じゃあブラウンまたね、うん、クマだよー。マジか。また今度クマの形のビスケット、かわいい。うん、配り土産に良さそうな。あ、めっちゃ可愛い、めっちゃ可愛い。可愛いじゃん。可愛い。いいね。インスタ映え。可愛いじゃん。開けないだよ。開けない。もじゃは後でご飯食べましょう。ご飯食べましょう。もじゃがお座りして待ってる。ね。あ、どっか行った。どっか行った。はい、おーおー。おー。美味しい。うん。うちの。硬い。硬い。うん。でも普通。うん。サクサク系。うん。あ、これは可愛いよ。なんかパフェとか作ってさ、飾るの。うん、美味しい。うん。甘いのばっか買ってきちゃった。じゃじゃーん。おお、何これ。カンガルーだよー。あ、カンガルーの味だ。やったー。カンガルーの、はい、スナック、カンガルーの形、はい、が入ってるのかな。これも配り土産にいい感じの、ね、なんだろう。おー、カンガルーね、わお。はいはい、どうぞどうぞ、カンガルーどうぞ。はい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 、ありがとう。はい、あの、カンガルーどうぞ。食べたかったでしょ。食べちゃう食べちゃう。どう？なんかチーズの味。あ、チーズなんかかな。おいしい。あ、おいしい。味強い。強い、好き。あ、めっちゃおいしい。これなんか日本のホットット的な感じかなって思ったけど、うん、それより全然味が強い。うん、美味しい。ビール。あー、ビールと似合う。うん、うん、美味しい。好き、一番好きかも。うん、あ、カンガルー美味しい。うん、おすすめ。うん、美味しい。これだけ？これだけ。わー、全部美味しい。ね、全部美味しかったね、うん、ナイスチョイス。はい、というわけで久々のもぐもぐかわいいフード。そう、うん、今日はオーストラリアのお菓子食べてみました。そうね、ピロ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 、うわ、ペロペロだね。あ、ペロペロだよ。いいんじゃない。いいだよ。はい、何が好き？え、カンガルー。あ、ダントツカンガルーだった。やばい。なんだろうね、何が好き。あ、難しい。あの、オーストラリアのオートミールクッキーが結構好き。うんうんうん、アンザックね。うん、あと、ティムタムも美味しい。うん、ティムタムも美味しかった。最初のが美味しかったな、ティムタムは。そう、だから難しい。わかんない、わかんない。全部美味しかったということで、ね、この動画楽しんでいただけたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。はい、それじゃ、バイバイ。じゃね。ダサダサピュー。